ですか？あ、元気ですね。こう言うとアントニオ猪木さんと間違えられるんですけど、僕はアントニオ元気です。こんばんは。実はですね、元気だから僕今日来れたんです。本当はもしかすると僕今日このステージに来れないかなということがありました。去年の暮れ、12月の25日クリスマスの日でございますが、私は今78歳になりますけども、ちょっと頑張りすぎまして、忙しすぎて体を壊しまして、クリスマスの日に家内がちょっとあなたおかしいですよ、喋ってる言葉がというんで見てらっしゃいって お医者さん行きました。そしたら脳梗塞、最初見ていただいた時に脳腫瘍って言われました。あ、ちょっと遅い、映ってますか？あの、僕の頭の中の写真です。で、端から言いますと、一番最初に、行った時の25日に撮った写真に、ここに白いこの2000時代ぐらいのあれが、最初脳腫瘍と言われましたけど、腫瘍じゃなくて脳浮腫というものだったそうでございます。それで入院がすぐできないんで2週間待たされまして、そして元旦1月になってから入院いたしました。そしてその時に入院してから手術が決まりまして、15日の日に手術だということで、その前の日にですね、もう一回この MRI っていうんですか、これを取ろうというのをもう一回取りました。そうすると2枚目です。それがちょっともうこんな小さくなって消えているんですね。それでお医者様は奇跡が起きたというんです。それで不思議だ不思議だというんですけども、奇跡が起きたからこれで手術はしないでいいと言われました。ほっとしました。僕ここ頭開けられるのかなと思ったんですね。その時に私はお医者様がですね、不思議ですね、奇跡ですね、どうしてでしょうねって言うから、先生、僕は入院したから時間がかかると思うんで、クリスチャンなもんですから聖書を持ってまいりました。枕元にずっと聖書を置いておりますと。これですね。それで朝と夜寝る前にお祈りをしてます。気がつきませんでした。そのお祈りだと思いますよということを言いました。いや、そういうことってあるんですねっていうんで、なんか僕も納得しちゃいましたんですけど、その時に私が一番正直申し上げて、最初に脳腫瘍だって言われた時に、あ、もう僕これでお別れだな、この世とさよならだなと正直思いました。その時にこの聖書をずっと通読してましたら、ここのですね、イザヤ書の41章の10節にですね、こういうふうに書いてありました。恐れるな、私はあなたと共にいる、たじろぐな、私があなたの神だから。私はあなたを強め、あなたを助け、私の義の右の手であなたを守ると、御言葉がこう書いてありました。この言葉がものすごく私に励ましになり、私の力になり、よし、負けてたまるか、勝利するぞという気持ちで毎日毎日を過ごしておりました。そしていざ15日の前の日にもう一度取ろうというんで取りました。そしたら2枚目の小さくなったんですね。その時に私の東京御塗りキリスト教会というところに私は所属してるんですが、そこのソヒョン牧師様はじめ会員の方がですね、クリスチャンの方が私の病室に来てくれまして、一緒にお祈りしてくれました。その時のお祈りがですね、これなんです。詩編の91の14、15、16というところで、古賀さん、これを大きな声を出してちょっと読んでくださいって牧師先生がおっしゃいました。読みました。まず14章ですね。彼が私を愛しているから、私は彼を助けよう。彼が私の名を知っているから、私は彼を高く上げよう。彼が私を呼び求めれば、私は彼に答えよう。私は苦しみの時に彼と共にいて、彼を救い、彼に誉れを与えよう。私は彼を長い命で満ち足らせ、私の救いを彼に見せよう。この御言葉のおかげで私は今日現在ここにこうやって来させていただきました。ありがとうございます。一言、主にお礼を言いたいんです。びっくりしないでくださいよ。主よ、ありがとうございます。それじゃあ、私ね、静岡っていうのはとっても私にとって第二のふるさとなんです。
4歳の時に疎開ということで山梨県の甲府に行きました。甲府で焼け出されました。焼け出されて男富士は見てました。子供の頃から4歳5歳で、それで焼け出されて隣の八重洲、小川村というんですかね、そこに引っ越しというのがありまして、そこに来ると海岸のところ 松並木がずーっとあって、向こうに富士山が見えるんですって。海にもう小さい頃から富士山見てました。で、私がデビューして、私のヒット曲でございますが、昭和36年かな、じゃない、とにかく36年、読まれたのが41年ですから、そんなわけないですね。その時に私のヒット曲で、その名は富士山というのがございます。これはもう小さい時から私は富士山を見て、富士山は私の憧れです。でもその富士山を眺めながら、いつもその富士山の上にいらっしゃる神様をいつもなんか私は感じておりました。今日はせっかくのご縁ですから、その名は富士山というのを聞いていただきたいと思います。君次第歌うよ富士山、お前は愛、お前は心、その姿すべてを奪うよ、それは富士山、我が憧れ。聖山、富士山、月も星も君のため。聖山、富士山、昼も夜も君のため。富士山、月も星も君に捧げ。聖山、富士山、昼も夜も君に捧げ、君に捧げ、君に捧げ。